何でもかんでもトレーナーが手を出していいわけではありません。皆さんこんにちは、福岡の方でトレーナーをしております山地です。今回のリアルセッションテーマは四十肩、五十肩です。これ明日から使えるテクニックっていうのを今回のリアルセッションでは紹介をしていきたいなというふうに思います。この五十肩、何でもかんでもトレーナーが手を出していいわけではありません。手を出してはいけないものもあれば手を出していいものもあります。この2つはですね、鑑別をできるようになるというのが今回のリアルセッションセミナーのゴールになります。その上で手を出していいものに関しては僕がですね、実際のお客様、実際のセッションの風景というのを撮影して実際の現場で本当にどういうことをやってるのかということを動画を見ながらですね、僕が直接解説をしていく、そういった内容になっています。四十肩、五十肩の方がですね、来るとちょっと不安だなっていう方はぜひこちらのセミナー受講していただければなと思いますので、4月の23日22時からぜひセミナーでお会いしましょう。